回は国枝先生と行く2泊3日出雲蒜山高原開運ツアードキュメンタリー。前回大好評だった開運ツアーが今年もパワーアップして帰ってきた。食べて飲んで笑って見てるあなたも開運間違いなし。内容濃すぎて前編後編になっちゃったけど、一緒に開運ツアー行ってる気分で見てみてね。出発でーす。帝国2分前に出発。素晴らしい。素晴らしい。ありがとうございます。おはようございます。プレモルで、ほーい。はい、よく酔っ払っていきましょう。恵比寿売り切れちゃった、ごめんなさい。はい、お菓子、おつまみ渡しタイムです。はい、お願いします。おつまみ袋が。好きなだけ取ってて、ビールがインターでは買えないので先持って買っときます。ということで、萌えさんとかね、いただいたお酒もいっぱいあるので、今日だけですよね、ガンから飲めていっていいのは。明日はイベントがあるので、イベント終わりの温泉でしか飲めないですし、思うので、今日は、そっか。神様にお参りするわけでもないので、手べれけで足立美術館に行こうという作戦でございます。飲める人はしっかり飲んで、食べる人はしっかり食べて、お腹も心も満たしながら素敵な景色を楽しんでいただけたらなと思います。皆さんの日頃の行いがよろしいせいで、明日も明後日もお天気が良さそうなので、今日だけちょっとね、島根の方は曇りなのかなっていう感じなんですけど、なんとか持ちそうなのでよかったです。ぜひね、3日間いろんな方と日頃会うことがない方たちとお話をしながら交流を深めていただけると嬉しいなと思います。じゃあ張り切っていきましょう。おいしゃん。おいしゃんむっちゃ値上がりしてるんやって。かっこいいよね、手際がいい。ありがとう。真ん中で真ん中で。大成功、ありがとう。大先生大好き萌えちゃんです。いい匂いする。飲んでいいですか、一番に。もうそりゃもちろん。いい。次の酒飲み国へ先生。おやすみなさい。おやすみなさい。体調と体力に合わせて見て回っていただけたらいいかなと思います。足立美術館着きました。足立美術館行きます。イエーイ。足立美術館着きました。ありがとうございます。
みんなセーフでした。7時には用意をしてお食事をしていただいて、8時には全ての準備を整え、バスの方に来てください。あうりこちゃん。ありがとうございます。ホテル着きました。夕食に向かいます。着きました。すぐだった。ヒュー。イエイ。ここまで長旅ありがとうございます。乾杯。ゆめちゃんはノンアルです。すごいのが来ました。なんですかそれ。石原ゆうちゃんです。そう、それを伝えてほしかったんです。あら、ありがとう。なんか大変なやつを頼んでしまった。そう。いや、これ。6時半の朝食に間に合った皆さんです。食べてないけど。食べ過ぎました。おはようございます。出雲出発。昨日はどうでしたか？楽しかった。楽しかったですか？皆さんそれぞれ美味しいもの食べたりとか、私はねランプの湯っていう源泉かけ流しのお風呂に行ってきました。あ、いた人。ということですごい赤茶色いお風呂で源泉かけ流しでサウナもあって、私たちとっても整いました。なので少しマナをもらえるといいなと思います。海鮮線に袋1枚ずつもらってですね、手が汚れるかもしれないので袋ちょっとひっくり返してなんかできるといいかなと思います。裾野のその神社の後ろの方にはシャベルがあるので、そのお砂ひっくり返したらシャベルですくって持って帰っていただければいいかなというふうに思います。浜に着きました。今からみんなで砂をいただきます。大社に向かいます。出雲大社は大国主の御事を祀っています。それを助けたのが、琴城主の御事って言って、大黒さんかなということで、この御事っていうのが一寸法師のあれになったんだけど、その3人がこの国づくりにすごく貢献したというふうに言われています。はい、じゃあ行きましょう。よく晴れました。
きい城があったこの支柱の跡なんや。うん。ずっと古い神様になります。スサノオさんってほら、アマテラスオオミカミの弟になります。でアマテラスオオミカミとスサノオとツクヨミっていう3人の神様が兄弟な神様ですね。私の一番のパワースポットは実はここなんや。私は一番ここがパワーが強いと思う。いつもここが一番パワーが強い。いいやろ？ここが一番。ここが砂を洗うところです。スサノオさん。スサノオさん。この後ろ側がね、すごいちょっと岩がぐっとなってるところがすごい木があると思います。それをお家の四隅に置いてってて、すごいね。はい、どうでしたか、出雲大社。素晴らしい。ちょっと急ぎ足でしたが、急ぎ足だったので大変でしたが、私はすべての工程をやりきりましたので大満足でございます。それでは出発します。その使者が大国主の部下になっちゃうの、全部。みんなあまりに大国主の御事の懐が深くって魅力的な人なので、